死体性を持たせるためにこうどう育ててきましたか、子供さん。私はそのまま自然体で子供に接しています。今までしてきました。死体性育ちましたそれがご想像のままになります。ありがとうございます。なかなかその主体性をこうどう持たせたらいいかってすごく難しいんですけれども、でちょっと長期入院患者様の場合を考えてみると、これが患者さんだとしますと、まあ、職員から毎日食事の時間ですよとか、薬飲みに来てくださいとか、寝てないで OT 参加してくださいとか、いろいろこう職員に言われて、まあ、職員の言う通りに動くことに患者さんは慣れています。で、まあ、職員側としてもその、まあ、管理することに慣れてしまっているっていう点があるかと思います。